ます。おはようございます。おはようございます。おはようございます。お願いします。なんか臭いな。いや、帽子が臭い理由は、菌だ。なんで臭いんだ。抗菌バリア、抗菌バリア、抗菌バリア。僕に気づかない？気づいてるでしょ。今までで一番笑いをこらえるのが、このシリーズあったんですけど、大変ですし、もう笑っていいやと思って本当は存在に気づいてないんだもんね。もう超越しちゃってもう笑、これ笑うのが正解なんじゃないかなと思って生意気にも、はい、ゴーさんが一言その歌った瞬間にもう回しちゃおうみたいなつい言っちゃったんですよ。あ、いけないと思って。部屋帽子が臭い理由は金ですもう回した方がいいですよもうやりましょう。もう郷さんから発するやっぱりこうなんてオーラっていうか楽しい気分になっちゃって、僕監督でもないのにもう撮っちゃおうとか言っちゃってまずいまずいと思って、いやもう郷さんのやっぱアイドルオーラというか、やっぱりアイドルの礎を築いた方のなんてキラキラした空気っていう か、そこは感じてくれると思うし、見どころじゃないかなと。やっぱ匂いとかすごくやっぱり大事だと思うし、ゴーさん見習ってね、僕も永遠のアイドルでいたいのでやっぱりいい香りだなと思われた方が、ね、踊って歌ってもなんか爽やかな通り過ぎていくような、その時にやっぱり僕いい香りなんですか。いやすごいいい香りするしなんかいつまでも輝いていたいなっていう。